ち。どうやったらあいつらに勝てるんだよ。知ったこっちゃないな。上は何を考えてるんだ。俺らを殺す気か？かもな。帰ったらダストシュートに入れてやる。帰れたらの話だがな。なんだ今の音は、空爆か？違う、あいつの秘宝から鳴ったんだよ。マジか。信じられねえ。当然完了。くらえ。なんなんだよ。この火力は、チートだ、チート。あとは後日用か。楽勝だぜ。こっち来んな。さてショータイムだ、日本の戦車よ。貴様、絶対に許さんぞ。一両残らず撃破してやる。ガスギターだ。気持ちいいぜ。まさかこんなに敵勢力が強いなんて。まあソ連だしな。なんで 86mm の T-34 がいるんだよ。報告が違うぞ。増援じゃね。誰が来るかと思いきや、ただの低ランク車両たちか。大したことねえな。ぶっ飛ばすぞ。こんな奴らに砲弾を使うなんて、税金の無駄だな。さすがっす、兄貴。でも祖国に税金ってありましたっけ？知らん。前進するぞ。これが日本とやらか。この国にはチビしかいないのか。日々のストレスをここで晴らすぞ。ファイヤー。なかなか当たらん。おい、待て、前に出るな。ちょっとだけ、撃て。言わんこっちゃない。勝てるわけねえだろ。くそ、死んでたまるか、くらえ。そろそろ終わりにしてあげよう。うわ、来んなよ変態。擬態破壊。あの野郎、絶対に許さない。ジェレ。いい暇つぶしだったぜ。SDA さん。すまないな、いろいろ。お安いご用ですよ。彼に隊長を頼ませてほしい。彼ですか？ああ。本当にすまない。俺のせいでたくさんの犠牲者を出してしまった。大丈夫ですよ。終わり良ければ全て良しというじゃないですか。そうだな。今度は必ず勝ってみせる。私もそのつもりです。失敗したら。まあ彼がいるので、大丈夫ですよ。よろしく頼む。誰か来た。五式中戦車さんですね。チリと呼んでくれ。あ、わかりました。先ほどトップから隊長の任命がありましたので報告しに来ました。ご苦労、もうじき来ると思ったよ。安心しろ、俺には最強の助っ人がいる。誰です？ドイツから来ました、レオパルドです。なぜここに？ボスからお前みたいな雑魚はいらないと言われたので、ここに来ました。かわいそうだな。まあ日本釣りにいてくれてもええんやで。考えときます。レオパルドさんも戦うんですか？そのつもりだよ。行ってくるな。健闘を祈る。こうして、チリ隊は復讐へと向かった。いいかお前ら、我らの任務は敵を徹底的に叩き潰すことだ。おう、分かってるぜ。必ず勝利するぞ。万歳。
健闘を祈る。すごいぞ、日本の戦車よ。随分生意気な主張だな。大和魂を見せてやる。いい度胸だな。まずは一郎。一郎やられたか。やるではないか。今までの雑魚とは一味違うみたいだな。当たり前だ。帝国陸軍最後の戦車だからな。ずっとやつね、粛清してやる。どうした、ザコに相手する余裕もなくなったか。黙れ参入国。ここは一度引いた方が良さそうだな。しつこい。当然完了。何じゃあな。あいつ、ドイツのレオパルドじゃないすか。そんなわけねえだろ。はい、大正解。レオパルドくんだよ。やっぱレオパルドじゃないすか。なぜドイツが日本勢力にいるんだ。話すと1年は余裕で経ってしまうから言わないよ。どんな過去があったんだよ。はい、一両撃破。なんだと。あれ、ソ連ってこんなに弱かったっけ。うるせえ、落ちこぼれだ。はい、二両目撃破。この野郎、150ミリの榴弾でぶっ飛ばしてやる。お、やれるもんならどうぞ。はい、ザコ。黙れ。はい、残念。じゃあな。おい、なんか来てるぞ。終わった。やばい、めっちゃ来てる。もうおしまいだな。あふん、うは。またザコがいる。ファイヤー。え？こうして見事奪還に成功した。ソ連よ、なぜ領土を侵略したりするのだ。参入国が口出しするな。この戦いで終わらせてやる。せいぜい指でも加えておくんだな。この野郎、お前のせいでどれほどの車両が犠牲になったか知ってるのか。そんなの知るかよ。なんて無慈悲な心なんだ。
戦争とはこういうことさ。覚悟しとけよ。そっちこそ。こうして、日ソの最終決戦が始まった。お前ら、何としてでも勝つぞ。了解、了解。了解。これで終わろうじゃないか、IS。はあ、こんなんで終われるわけねえだろ。そうか。それは残念だ。お前が犯した罪をここで晴らしてやろう。好き勝手言いやがって。始めるか。言わねえな。そうか。じゃあそのままであの世に行きな。いいか、俺は負けない。ソ連はこれからもあり続ける。じゃあな。停車確認、目標の指示を。もう戦争はゴリゴリだ。